おいしいご飯を作れば可愛いあの子もおいしいねってとびきりの笑顔見せてくれるよ。皆さんこんにちは、滝沢でございます。本日は自分でご飯の動画の更新でございます。本日は皆さんと一緒に肉豆腐を作っていこうかなと思います。お肉でね、このご飯ががっつり進むけれども、お豆腐とかでヘルシーに食べれるっていう素敵なメニューなので、よかったら参考にしてみてくださいませ、ということでございます。はい、肉豆腐を作っていきましょう。ちょっとまあね、始める前に少し材料の確認をしてみますと、まず豚肉、細切れとか、スライスとか何でもいいです。もう何の豚肉でもいいです。で、お豆腐、木綿を使いましょう。絹使うと粉々になってしまうので、木綿を必ず使いましょう。で、あとはその何でもいいです。ちょっと今冷蔵庫の中に何かね、いろいろなんか、ね、あったら、なんかとりあえずバーッと突っ込んなきゃいいかなっていうのが、そういう感じの料理でございます。とりあえず私はこの間買ったキノコ、椎茸がまだすっげえでかい椎茸がまだ残ってるので、今日これを突っ込んでみようかなと。あと今朝そのね、チャーハン作ったんですけど、その時の肉ダネがまだ残ってるので、この肉ダネももう。バーッと突っ込んでみようかなと。まあもう本当冷蔵庫の掃除っすよ、こんな。ぬなしめじもなんかすげえ微妙な感じで残ってるから、これも全部バーッと突っ込んでみようかなと。で、あと水菜もなんか微妙に残ってたんで、これもまあね、バーッと突っ込んでみようかなって感じです。まあそんな感じで、この手の煮込み料理はね、ほぼほぼその冷蔵庫の掃除みたいなところもあったりとかするんで、まあ、中途半端に余ってる食材とかを、まあね、こうバーッと一気にやっつけてしまう感じで、適当に突っ込んで、楽しく作っていければなという感じでございます。ではでは、まずまず、豆腐を。用意しましょう。普通にそのね、切り込みを入れて、お豆腐のパックを開けていきます。スイスイ。スイスイ。スイスイ。で、もちろんその、ね、水が入っているので、この水をある程度、切っておきましょう。で、料理によってはその水切り、このお豆腐の中に入っている水分をその、ね、あらかじめその切っておく作業が必要になるんですが、肉豆腐に関してはね、別に切らなくても全然構わないので、適当な大きさに切っておきましょう。あんまり細かくしすぎるとね、ボロボロになって崩れてしまうので、こんな感じでちょっと大きめに切っておくといいかなと思います。手でちぎってもいいですし、包丁でも切ってもいいですし、とりあえずのね、ちぎることはあとでもできるんでね、細かく崩すことはあとでもできるんで、ちょっと大きめにしておくといいかなと思います。で、水切りするときはこの上にそのね、キッチンペーパーを置いて、お皿とか重しを置いたりとかして、水切りをしたりするんですけども、今回は水切りしなくてもいいんで、とりあえずこれで OK です。で、その次、椎茸いきましょう、椎茸。すげえでかいですよね。普通にスーパー行ったらすげえでかい椎茸があって、なんかノリで買ってしまったんですけども。この椎茸を使っていきます。キノコとかはその水洗いしたい気持ちもあるかもしれないですけど、基本的に水洗いしなくて大丈夫です。普通にその気になるようだったら、ちょっとポンポンと叩いてあげて、汚れを落とすだけで全然、十分でございます。どんなキノコでも一緒。水洗いしちゃうとね、ちょっとべちゃべちゃになってしまうので、普通に叩いてあげて、よしとしましょう。で、この石突きの部分、食べられなくはないんですけども、結構硬いんですよ。なので、ちょっと大きめに、落としてあげて、細かく切ってあげるといいかなと思います。人によってはね、そのまま石突きの部分をこうやってブチッとちぎっちゃって捨てちゃったりとかするんですけども、僕は基本的にこの石突きも使っていきたいタイプなので、先っぽのすごい硬いところだけ、まあ、触ってみればいいんですよ。ここだけやったら硬いから。この辺、先っぽの方だけ。あ、でも根元も硬いな。でも細かくしていきましょう。こんな感じでちょっと大きめに切って、ポイッとして。で、取って、この辺は細かくしていきます。スポンと抜けました。キノコってすごいっすよね。どう進化したらこうなっちゃったんですかね。キノコさん、すげえ僕は大好きなんだよね。すごく美味しくて、そういつも感謝ですけども。あなたたちってどういう進化を遂げたらこんな。すげえな。どういう進化を遂げたらこうちょっとなっていうのが残って、まあ、この、椎茸を細かくしていきます。で、細切りにしなくてもいいですし、もう大きさとか、サイズとか形とかは本当もお好みでやっちゃってくださいませ。もう普通にその乱切りっぽくしちゃってもいいですしね。ただ私はちょっと今回はスライスにしてみようかなという感じです。これキノコ多いな。すごいな。肉豆腐っつうかキノコ豆腐になりそうだこれ。キノコ多いだろこれマジで。まあたっぷり使ってたっぷり食べましょう。もりもり食べましょう。で、石突きの部分は結構硬いので、ちょっと細かめに切っていきます。こんな感じ。
で、どうしようかな。で、材料を切ったらね、適当に避けておきましょう。こんな感じで。きのこ、OK。きのこ、OK。で、肉だね。パーマをそのまま使っちゃっていいですかね。で、水菜もこれ切ったんで、このままでいきましょう。ってことは、あと、ぶなしめじ。ぶなしめじも同じように、そのね、別にそんなに汚れてるってことはないので、まあ、軽くちょっとこのプンとしてあげるだけで十分かなと。で、この石突きの部分ね、この部分は全然食べられるんですけども、さっきと同じで、あんまりね、入れすぎると食感がよろしくないので、ちょっとだけ落としてあげると、良いかなと思います。でも、この部分食べてお腹壊すとかは全くないので、その辺はざっくりといきましょう。で、ある程度ほぐしてあげて、ちょっと大きいんで半分に切ってあげます。うわ、これキノコな、キノコ祭りだな、これな。すげえな、これ超キノコ祭りだな。キノコ豆腐ですよ、もはや。肉豆腐じゃねえ、キノコ豆腐。ちょっと、ちょっと、押す。こんな感じで、役者は揃いました。で、ここから、調味をして、で、ここから炒めてその調味をしていくわけなんですけれども、醤油、みりん、酒、お砂糖とかでその、ね、普通にこの和風の味付けをしていくんですが、そういうのは、難しそうだなと思う方は、普通にこういうめんつゆで逃げましょう。めんつゆ使えば、ね、誰でもおいしく作れるん で、難しそうだなと思った方はめんつゆで、レッツトライでございます。ちょっと今回私、醤油を買い忘れてですね、普通にこの味付けをしようとすると醤油が絶対足りなくなるんで、ちょっと、まあ、めんつゆでいこうかなと思います。皆さんもね、普通にその味付けが分かるようでしたら、普通に醤油、みりん、お酒でやってみていただければという感じなんですけども、めんどくさかったならば、めんつゆで、トライでございます。めんつゆトライ。で、とりあえずフライパンを熱していきまして、温まってきたならば、油を入れよう。で、そしたら、豚肉を入れるよ。で、適当に広げましょう。で、臭み抜きで、生姜とお酒を、ちょっとだけ入れておきます。お、生姜の良い香りがしてきました。で、最初はその、ね、ちょっとお肉を焼き付けるのが目的なんで、フライパンの中にお肉を入れたらちょっと放置しちゃっていいです。少し焦がすってわけじゃないんですけど、焼き目をつける意味があるので、焼き目がつくのでちょっくら放置しましょう。お酒とか生姜が入るとね、その水分があることによってなかなか火じゃないか、その焼き目がつきづらかったりとかするんですけれども、ちょっとまあね、少し横目でちらちら見ながら、この間に洗い物とかしておけば、バッチリかなと思います。この調理をしながらね、洗い物をしていくっていうことがとっても大事なんで、これからも気をつけて意識をしてみてくださいませ。その料理をしながら、調理をしながら、洗い物をしていくわけでございます。で、この作業台をね、常にこう、きれいにしていくと。やっぱ IH は火が弱いっすね。火が弱くて腹を出すのでガスに切り替えました。とりあえずまあお肉の方を、ざっくり火を通していきます。ざっくりです、ざっくりです。で、細切れとかの場合はね、こうやって大きい、でけえな、これ。あったりとかするんで、まあ、ちょうどいいサイズに、ハサミでちょっと切っていきます。別にまな板とか使ってもいいんですけどね、包丁とかまな板がその油ギタギタになるのがね、ちょっとめんどくさいんで、こんな感じで包丁とか使わずに、ハサミで切っていくと、何かと便利かなと思います。キッチンバサミ、とても便利。ね、なんかお肉の美味しそうな香りが出てきましたよ。お肉の美味しそうな香りがいい感じでしてきましたよ。いいんじゃないですか、いいんじゃないですか、これ。いいんじゃないですかね、これ。こんな感じで。で、お肉にある程度火が通ってきたならば、具材の方を入れていきましょう。キノコ。イェーイ。やべえな。大丈夫かな、これ作りすぎじゃねえかな、単純に。大丈夫かな。で、キノコとかその水分が出ない、食材に関しては、そのまま炒めててもなかなか火が通りにくいので、ちょっと水分を入れてあげましょう。風味付けとかで、臭み消し系にもあるんですけれども、その火を通すためにちょっとお酒を入れます。こんな感じで水分を入れた方が、キノコとかの方に火が通りやすくなるので、そういった部分を含めて、入れておきます。で、水菜。バーマの水でもいいっすね。もう好きなタイミングでバンと入れてください。イェーイ。
やべえな。量がやべえな。そんな食べれるのか、大丈夫かな。一気に行く、えい。こっから落とすといくんですけど、大丈夫なんですかね、これね。うん、だいぶいい感じで火が通ってまいりました。塩コショウを適当に振ってあげて、ここから味付けを、していきましょう。いい甘いです、いい甘いです。とりあえず、めんつゆが、バババーと入ります。めんつゆ様はバトンバトンバンバンバーン。ババンババンバーン。そしてその次はお湯が入っていきます。めんつゆをこれはその3倍濃縮なんで3倍濃縮なんで、ちょっとまあ同等量ぐらいの、お湯を入れてあげます。はい。で少し食辛い方、甘辛い方がいいので、ちょっとだけ砂糖で、あとちょっとだけ醤油。なかなか出ない。ちょっとだけといつ聞こえましたね。で、まあ、こんな感じで醤油ちょっと多めにした方が、味が濃くなっちゃっていいんじゃないですかねって感じでございますよ。味が濃くなっちゃっていいんじゃないですかね。で、これでしばらくこう煮ていくんですけども、ここでちょっと一つ味見をしてみましょうか。味見、めんつゆ、もっと甘くした方がいいですね。すごいめんつゆの味がします。とってもめんつゆ、まあ、そらめんつゆ入ってからそらそらって感じなんですけど、でちょっと鷹の爪とかも入れちゃいましょうか。鷹の爪、まあ、この辺は本当に皆さんもう お好きなアイディアで、だから自分鷹の爪入れること多いっすね。鷹の爪すごい好きなのかな、というわけではねえと思うんだけどな。さあちょっと甘くしてみました。どうでしょう、味はどうなったでしょう。味見をしてみましょう。お、いいんじゃないですか、うん、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか。だいぶ味が濃いような気がするけども、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか。で最後に豆腐をちょっといっちゃいましょうか。豆腐いっちゃいましょうか。まあ、肉豆腐っていうぐらいですから、ね、豆腐入るとね、肉になっちゃうからね。で、このお豆腐を入れたら、崩さないようにしてね、その混ぜるんですけども、ある程度崩したでも構わないんで、なんか適当にこの切り分けたりとかしながら、煮込んでいきましょう。さっきも言った通りね、その大きい分には問題ないんですけどね、細かくしすぎちゃうと、もうボロボロやってしまうんで、まあ、その辺の、このさじ加減は難しいところですけども、いい具合に崩しながら、やっていくと良いかなという感じです。でもしその味薄めだったならば、その味を足してもいいんですけれども、味が薄かったらね、その片栗を打つっていう手もあったりとかします。レバニラの時にね、その片栗の打ち方、ちょっとご紹介させていただきましたけれども、普通にこうね、片栗粉を水に溶かしてその中にわーっと入れるんですが、やっぱりこのね、スープ、このお汁がその具材に絡んだ方がすごいね、この味がしっかり出てくるので、味薄かったら味を、ね、足すのも手なんですけれども、そんな感じで片栗を打つっていうのを、ね、試してみてもらえると、面白いかなと思います。それはそれでまたこの味わいが変わって、すごく面白いと思うんで、いいかなと。今回ちょっと味見してみたら、ね、そこそこ味が濃かったんで、今回は片栗打ちませんが、そんなのも考えてみると、そんなネタも一つ持っていくと良いかと思います。で、豆腐は別にその火通ってるというかね、火通さなくてもいい具材なんで、まあ、このままね、グツグツとね、ちょっとしばらく煮込んで、お豆腐に味を移してあげれば、完成という感じでございます。うん、いいでしょう、完成できた。うん、あとはちょっとお豆腐を崩さないように気をつけて、お皿に盛ってあげて、よいしょ、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか、美味しそうなんじゃないですか、いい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 んじゃないですか、ご飯とマッチするんじゃないですか、これ。なんかキノコいっぱいあったからね、キノコ尽くしになりそうなと思ったんですけど、意外とそんなこともないですね。やっぱキノコ、かさが減るとね、そんなにキノコ感はなくなりますね。なんでたっぷりキノコで仕上げてもいいのかもしれません。ほら、こんな感じ、いい感じですね、いい感じですね。で、こちら側は必ず蓋をしておいてあげて、OK として、で、仕上げにね、その刻みネギとか乗せてもいいですし、あと僕は結構ね、その刻みネギとかそういう上に乗っけるものがないときは、その粗挽き胡椒を乗っけて、ごまかすことが多いです。この上にちょっとこうね、黒いつぶつぶの胡椒が乗ってるだけでもすげえそれっぽく見えるので、こういったものを使ってみるといいかもしれません。というわけで、今日の動画は肉豆腐でございました。めんつゆとね、お酒、あ、めんつゆとお砂糖とね、お醤油をね、こうバーッと入れればいいだけなので、すごい簡単にできるかと思います。冷蔵庫の掃除代わりに、こういうのもね、レシピの一つとして
覚えておくと良いかなと思うので、よかったら参考にしてみてくださいませ。じゃあ、それでは違うところでお会いしましょう。じゃあね、バッハハイ。